よし、ということでやっていきます。本日はなんと逆村です。ほぼ初めてやります。人狼1、狂人1、狂信者1、サイコ1、賢者1、独裁者1、わら人形1、妖術師1、ささやき狂人1、何したらいいかよくわかりません。どうやら噂によるとサイコが出て狂信も出てなんか進行するみたいなノリらしい。僕どうしたらいいか本当にわかんないんですけど、これ狂人使用したらいいんですかね。これ何をすればいいかわかりません。これ何が起こるの一体。狂信者が出て、なんで狂信者が出んの。佐々木とかじゃダメなんだ。狂信確定させないようにした方がいいのかな。女王みたいな感じで扱うのか人狼。俺狂信で出た方がいいのかな、それとも俺は狂人の方がいいのかな。まあでもそっか、でも賢者の黒暴露 待たないとダメか。そもそも賢者の暴露待つわ。賢者の暴露待ってそこに藁人形打った方が強いよな。そりゃそれでいくか。うん、非最高。ローラ人狼だった。はえ、ランダム白。あー賢者。ええ、わかるわけないだろ。妖術でしょ。え、やばくない。独裁でローラ殺せ。いや、ランダム白でしょ。え、初日占いありじゃないでしょ。カミングアウト。はい。え、ミカちゃんは一体、ミカちゃんやられた。カミングアウト。ごめん、そういうことか。狂信が進行しないとまずい。延長希望。延長希望。延長希望。カミングエマチキか。おい、ちょっと待って、狂人引いたとかって言ってるぞ。おい。おい、ちょっと待って。狂人引いたって言ってね。俺佐々木使用するしかないな。これ佐々木使用するしかない。延長希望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 。これどこが佐々木でどこが黒かだな。マイクで独裁出てローラ釣り言うてんの村やろわら。おい、あっさり村死んだぞ。一旦よろしく。ごめんね。一旦よろしく。一旦よろしく。一旦よろしく。どうすんだこれ。え、てか賢者なんでしょこれ多分。多分賢者でしょこれ。おい。マジでミカ狂人知ってんのやべえから。10秒前。終わったやん。どうするんこれ。
え、ちょっと待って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 、これ噛まれる可能性もあるからな、全然。ソフィア黒なのかな。クリスはマイク黒ってすげえ言ってたんだよね。わかんないなこれ。うーわー、これめんどくさ。これどうすんだ、どうすんの。賢者妖術の対抗にも出なくて、ただトロールして死んでったみたいな。てか強靭知ってんだったらもう勝ちじゃね、これもうほぼ。ええソフィアなの、マジ？ソフィアの組んだ。これ佐々木使用したら反応がすげえわかりそうだな。ソフィア黒かと思っちゃったわ。違うんだ。おはよう。延長希望。佐々木やったんやけど。ああ。うん、昨日エマ占いじゃないの、ミカは。カミングアウト。え？は？何それ、え、ありえんくね。今何起きてるの。ローラ黒か。うん。延長希望。延長希望。延長希望。ミカが マイクはむしろ賢者だと思ってたから、罠は噛まずに狼で PP したら勝てるぜ。バニラ連れ。これ出てよかったのか、 あっけなく出ちゃったか。やめて、あんな釣りやめてってやめてってやめて。エヴァ必死の抵抗、虚しく。エヴァ必死の抵抗、やめて。はよローラバニラ入れろや、もういいやろが別に。もう10秒前。え、ソフィアトロールだった説これ。バニラ黒なんじゃねこれ、このエヴァの反応的に。あ、終わんねえし。おい、これなんだよ、これ。どういうやつだ？これ負けか？これ。クリス、ささ、え、じゃあ、何？これ、ミカは何なの？こう、内訳全く不明なんだけど。分かったよ。ローラは分かったけど、内訳不明じゃね？バニラも何も言わんしな。バニラ強靭だった。バニラ何だったの？じゃあ。
バニラは何なの？狂信者なの？もしかして。エマ人狼なの？これもしかして。いまいち意味がわかんなくね？なんか、いまいちこれ何が何だかわかんないんだけど。え、多分ね、わかってないね、とか、結構いると思うんだよね。これ、ソフィアとかさ、マイクも多分わかってないよね、あんまりこれ。ちょっと俺よかったのかな？これ、わら人形使用して今のって。まあ、せざるを得んよな、でも。独裁で殺されたら元も子もないしな。10秒前。だからまあクリスかバニラしかないっていう。まあまあこうなるよね。でどうすんのこれ。どう知らないよこんな女の。これどうすんのこれ。負けるのこれ。これ負けっすか。負けですか。強靭使用するかスライドで。カミングアウト。これどういう編成だったんだろう、めちゃくちゃ気になるな。え、どういう編成だったんだろうね。じゃバニラ何だったの。え、マイク、ソフィア何だったの。え、ミカの結果もなんなら嘘だよね。まあじゃあエマ黒か。エマ黒、バニラ強心か。エマ黒、バニラ強心、ソフィア妖術ってこと。もうなくはないか。エマ入れるしかないかな。10秒前。な、これもう負けだな。まあ潜伏しといた方が良かったのかな。なんかどうなんだろう。でもまあ独裁で当てられなかったらもう無理って感じじゃない。なんか正直独裁で当てらんなかったらもうバニラ黒じゃないしね、もう絶望って感じが。なんかなかなか辛い村だったな。まあでも賢者の密告が本当はあるんだよな。でもなんかミカがよく分かんなかったよね。てかなんなら妖術もよく分かんなかったよね。妖術は何だったの一体。本当にソフィアが妖術だったの。え、どっち、クリス、佐々木、あと思う。お前どこ占ったの。クリス、佐々木、合ってる。うん。え、わけがわからん。お前ってどこを占ったの。じゃ、なんで賢者使用しちゃったのここで。そう、これも相当謎じゃない。賢者使用も謎じゃない。賢者使用する必要なかったよね、別に。10秒前。うん、今黒か。黒使用してやろう。カミングアウト。これどうしたらいいんだ。まあどうせ勝てないか。マリアとエマの RPP か。まあエマ投票するしかないってことだよね。これ。なにこれ、エマはどうする。エマ何やってんのこれ。エマ入れるしかないよ。はい。今入れました。エマを殺すしかない。まあまあ2分の1か。まあまあ2分の1で別に、まあまあここまで2分の1で残せりゃまあ、まあこれが藁人形のまああれか、活躍か、RPP には持ち込めるみたいな最悪。まあじゃあバニラで決まんなかったらからみたいな。本当は強心が出るはずだけどスイッチがすげえ決まったって感じか。強心がチンタラしてるうちに。こんなスイッチ決めれたら、でもこれ強いよね。黒が出ちゃうって。まあ、そんなんあるんだね。まあ、黒が進行、ああ、まあでも、まあまあまあ、まあ、人狼が占いで出るようなもんか、それは。人狼が占いで出て、みたいな。そういうノリか。てか、賢者どこ？賢者何占ったのっていうか意味わかんなくね。あ、勝った。これは、必要だな、いろいろと。いろいろと必要だな、これ。いろいろちょっと確認が必要だな。何がどうなってこうなったの。妖術は？え、ミカは何を占ってたの。やばくない、ミカ。ミカはエマ占い人狼と出ました。まあ、ここはもう死んでるんだよな。これミカはアンナ占い藁人形と出ました。あ、まあさ、わら人形出たの、まあ、しょうがないか、あんなと占って。ここはしょうがないか。クリスを占い、佐々木と出ました。もうこれなら、まあ、まあ、バニラ行けっていうか。これ、妖術乗っ取りできたよね。でも、妖術乗っ取り意味ないか、別にしても。クリス、わらって言えたん
ちゃね、クリス・ワラですって言ったらさ、エマが強行に反論するのかな。エマが強行に反論しだすか、その時点で黒透けるよな。だからクリス・ワラとかって言えばよかったのか。マイク強振、バニラ強振、はぁ、なにこれ、マイク強振者、バニラが強振、わけわからんな。すさまじいな、すさまじかったな。ミカがひたすら意味不明だったけど、ひたすらよく分かんなかった。まあいいや、分からん、もしかしたらよく分かるのかもしれん。